2023年4月26日、和気町の富士公園、例年より早く咲き始め、4月22日に開園、26日は、もう満開になりました。見事な藤が咲いています。全国各地から藤を集めて作られた公園。藤棚は総延長が500メートルもあり、その下は散策通路となっているので、藤を仰ぎながら散策することもでき、さながら藤のすだれのようです。